あの山って何もじゃない。イラつくんだよ。やってやろうじゃねえか。おい、頑張りますか。やるぞ。おっ、俺の番だ。やってやろうぜ。勝ち行こうぜ。出番が来たな。いつでもいいぜ。よし、やるぜ。いっぱいやりたい。大人の渋みが出てきたぜ。人生これ成長ってな。絶好調だ。おいてめえ、後悔するな。さてやりますか。俺の番だ。
頑張りますか。見さらせ。やめんなよ。次は俺だ。いい調子だぜ。調子いいぜ。おい、今どこ？いらっしゃい。ありがとうございました。まだまだ余裕だぜ。ていうかさ、お前幼馴染と付き合いたいって言ってただろ。何見てやがる。出番が来たな。やるぞ。来やがれ。よし、やるぜ。
てこい。何見てんすか。こっちに行こうなさい。出番が来たな。よし、やるぜ。はけら。危ない。行くか。俺もこれは攻めとるじゃねえか。またこうやってみんなで立ち上がる日が来るとはな。最強のパーティー再びだな。その最強パーティーの中身は全員無職のおっさんだけどな。細かいことはいいんだよ。俺にとっちゃ頼もしい仲間さ。それに無職だろうが心は勇者だ。胸張っていこうぜ。お前のそういう根拠ゼロでも前向きなところマジで尊敬するぜ。そんなに褒めるなって。別に褒めてねえよ。おめえらといるとほんと退屈しねえぜ。じゃあ決まっていこうぜ、勇者よ。おう。
いらっしゃいませ。ありがとうございました。なあ、うないアナだよな。すげえ、本物の女子アナだ。生で見るとマジで美人だな。どうもありがとうございます。ではちょっと待ってよ。ねえ、写真とか撮っていい？記念にさ。そんなことより彼氏とかいるな？ねえ、俺たち立候補してもいいかな？俺とこいつどっちが好き？ねえ、急いでますので。それでは。おいおい、芸能人気取りかよ、つれねえな。あんまり俺ら怒らせない方がいいよ、うないさん。あの人、アナウンサーなのか。絡まれてるみたいだし、助けてやろう。おい、お前ら、嫌がってるじゃねえか。え？なんだお前。嫌がってるなんてなんでわかんだよ。俺らには喜んでるようにしか見えねえけどなあ。その子が喜んでるように見えんなら、それがてめえらが嫌がられる原因だな。だとおっさん、俺らは女子アナとお近づきになりたいんだよ。邪魔するならぶち殺してやる。この手でひねり手をしてさっさと始めようぜ。俺の番だ。出番が来たな。いつでもいいで。来いよ。必殺。なんなんだよこのおっさん。まだやるか。やりません。すいませんでした。ふう、しょうもねえ連中で。大丈夫かい？はい、ありがとうございます。本当に助かりました。あんたアナウンサーなのか？はい、私 TBS アナウンサーのうないりさと申します。俺は春日だ。春日一番よろしくね。しかし有名人ってのは大変なんだな。あんな連中に絡まれたりするのか。いや、有名だなんてそんな。でもまあ、たまにああいう方に絡まれることはあるかもしれません。この辺はどん底の町とか言われてるくらいだからな。用心しなよ。この後も仕事か？あ、はい、今からラジオの放送なんですよ。ラジオ？はい、 TBS ラジオで放送しているアフターシックスジャンクションっていう番組なんですけど、知りません？あー、俺そういうの疎くてよ。あ、でも家にラジカセはあった気がするから、ラジオなら聞けるかもな。ぜひぜひ。もしよかったらスマホとかでもアプリで聞けたりしますんで、聞いてみてください。どんな内容なんだい？ゲームとか映画、音楽、漫画までいろんなエンタメを取り上げて熱く語る番組なんですよ。私も曜日パートナーとして出演してるんです。私が出るときはゲームの話が多いですね。私ゲームが大好きなもので。
へえ、ゲーム好きなのか。俺も昔すげえ遊んでたんだぜ。ずっと勇者になるのが夢だったんだ。へえ、勇者に。そうですか。いいですね。ちょっとヤバい人なのかしら。けど最近はゲームも全然やれてねえからな。そのラジオで勉強してみるのもいいかもしれねえな。ぜひ。今日助けられたこととかもラジオで話しちゃおっかな。ラジオで流してもらうほど大したことはしてねえよ。じゃあな、うないさん、気をつけていけよ。あとラジオ頑張ってな。はい、ありがとうございました、春日さん。ラジオか、久々に聞いてみてもいいかもな。家のラジカセで聞いてみるか。あとスマホのアプリでも聞けるとか言ってたな。せっかくの縁だし、ちょっと入れてみるかな。今夜も放送が。はい、今夜も放送が始まりました。うないさん、よろしくお願いします。今夜も放送が始まりました。うないさん、よろしくお願いします。田丸さん、よろしくお願いします。今日ね、私この放送前に昼前からですね、神室町の映画館、神室市お。はい。
心も体もバッチグーよ。なるほど。よし、上昇上昇。ためになるな。コツつかめたんじゃねえか。ためになるぜ。大人の渋みが出てきたぜ。ことか。へへ、一杯やりたい気分だぜ。いえ、はい。そうか。いや、これ、橋の下に穴が見えるだろう。あれがいるんじゃ。こんなドブ川いつまでも泳いでらんねえ。早く行こうぜ。
だ。これ以上は泳げねえ。あの辺りから上がれそうだぜ。もう一踏ん張りで南蛮。本当にこんな下水道が清流会に通じてんのかよ。ええ、間違いねえ。ただ怪しい連中が住み着いてるって噂もある。用心しろよ。絶好調だ。見てんじゃねえよクソが。このボケがかかってきやがれ。頑張りますか。やんのかい。ふざけるなよ。ふん。よいしょ。よし、やるぜ。やるのかよ。かかってこんか。いい調子だぜ。イラつくんだよ。すぐに楽にしてやるぜ。はできてるぜ。頑張りますか。かかってきな。こうねえのか。ふざけないでください。見さらせ。俺の番だ。よそ見すんなよ。ほれほれ、さあさあおいでなさい。やってやろうじゃねえか。おい、ありゃ。おお、行くか。やるのかよ。行くぜ。出番が来たな。さあさあ
おいでなさい。せい。おお。よし、やるぜ。勝利、俺もまだ若いね。人生これ成長ってな。まだまだ余裕だ。でこれ。チンピラフズ。さっさと始めようぜ。ふざけるなよ。やるのかよ。くらいな。頑張りますか。いつでもいいぜ。あっち来い。行くか。おらよ。かかってきな。よし、やるぜ。完璧だね。一本的じゃねえか。開けてみるか。やったぜ。わしを見下しとるんじゃろ。久々に暴れてやるわよ。やってやろうぜ。頑張りますか。かかってこいよ。よいしょ。ついてたまらん。俺の番だ。受けてみな。ぶっ飛べ。いい調子だぜ。お、なんかくれよ。許さないぞ。勝ちに行こうぜ。頑張りますか。来ねえのか。お、見さらせ。やるぜ。うん。行くか。心も体もバッ
気分よ。このボケがかかってきやがれ。出番が来たな。調子だぜ。よし、上昇上昇。一杯やりたい。大人の渋みが出てきたぜ。おう、おう、どうやらうまく忍び込めたみたいだな。ここは青龍会の中庭か。会長室は確かこの上だったよな。ああ、よく覚えてるぜ。懐かしいね。前に来た時もこの3人だったよな。おい、てめえら、どこから入ってきやがった。あらら、干渉に浸ってる場合じゃねえとよ。それじゃ、やるしかねえな。さあ気合い入れていこうぜ、足立さん、ナンバー。てめえの悲鳴を聞くのが楽しみ。さっさと始めようぜ、俺の番だ。こっち見ろ、ふざけるなよ。さて、どうした？俺！出番が来たな。どうした？
見さらせ。よし。行くか。いつでもいいぜ。やるのかよ。あれだけ派手に暴れたんだ。連中血相変えて追ってくるぜ。こそこそ隠れる必要もなくなったってことだろう。このまま会長室まで突っ走るぞ。てめえ見せるとイラつくんだよ。頑張りますか。かすぎる。ほらどういうのか。見さらせ。あっち、あっち。俺の番だ。どうした。逃がしゃしねえぜ。受けてみろ。頑張りますか。必殺。俺の番だ。ガツンと行くぜ。you
ボコられる覚悟はできてっか。やりますか。頑張りますか。うん。見さらせ。俺もまだ若いね。人生これ成長ってな。開けてみるか。開いたぜ。暴れやがって。この清流会に土足で踏み込んだ落とし前、きっちりつけてもらわんとな。たく、会長室は目の前だってのに。おい、どうすんだ一番。ありゃ相当切れちまってるぜ。望むところよ。やっぱダンジョンの奥には手強いボスが待ち受けてねえとな。てめえの悲鳴を聞くのに勝ちに行こうぜ。ぶちかます。
ツンと行くぜ。かますぜ。は行くか。ふざけるなよ。ズリア。相手はこの俺だ。死んだばっちまって。ガンガン行くぜ。やるのかよ。おい、気をつけろ。でかいのが来そうだぜ。ぶちかま。来やがれ。出番が来たな。死ね、俺だ。いつでもいいぜ。ガンガン行くぜ。頑張りますか。上昇。一杯やりたい。大人の渋みが出てきたぜ。
ここが会長室だったよな。ああ気合い入れてくぞ。来週の定例までには話をつけておけ。ああ先方の条件を飲んでいい。以上だな。では引き続きよろしく頼む。すみませんお待たせしました。高部会長の留守を預かっております。若頭の海老名と申します。はじめまして春日一番さん。俺らのことは高部から聞いてるってとこかい。ええ、お噂は金がね。あいつは無所に入ってるんだったな。会長は三下の起こした事件で使用者責任を問われまして、お勤めが明けるのは2年ほど先になります。あんたさっき留守を預かってるって言ってたな。その割には見覚えがねえ。新参でして、清流会の門をくぐったのは大解散の後になります。それで今頭。随分なスピード出世だな。あんた相当できるらしい。恐縮です。ですが前会長が亡くなり大解散の混乱もありで人手不足だったというのが実情だと思っています。もっとはっきり言ってしまうと金稼ぎがうまかったということに尽きると思います。ヤクザとしてはあまり堂々と言えた話じゃありませんが。謙虚さもバッチリだ。話を戻しましょう。高部会長からあなた方が清流会並びに偉人さんの恩人であると重々聞かされています。ご挨拶が遅れて申し訳ありませんでした。盛大なお出迎え痛み入るぜ。うちは警備体制が徹底されていましてね、私が直接許可を出さない限り侵入者は無条件で排除されます。今回は春日さんのお姿を確認してから少し指示に時間がかかりました。もう少し融通きかねえのか。下手すりゃお互い怪我じゃ済まなかったとこだぜ。すぐに警備を解除すれば浜の英雄がどれほどのものか見れなかったでしょう。清流会を預かる身としては私も話し相手はそれなりに選ぶ必要があるんです。ご理解いただけますか。ま、押しかけてきたのは俺たちの方だ。ご理解するのが筋だろうよ。恐れ入ります。それより海老名さんよ、俺たちがここへ来たのは。存じ上げています。佐々木さんのことですよね。話が早くて助かるぜ。こいつはどこに向かってんだ。山奥まで行ってそのまま埋められるとか。ご心配なく、向かっているのは港の倉庫です。佐々木の話するのになんで場所変える必要があるんだよ。百聞は一見にしかずと言います。4年前の大解散以来、清流会でも足を洗いたいという組員が現れ出しました。高部会長は彼らを積極的に足抜けさせようとしたんです。ですが極道の社会復帰には大きな壁があります。元坊5年条項だな。ええ、あのルールがある以上元坊はろくな仕事にありつけず大半の者が路頭に迷う。そこで会長はまず組を抜けた人間が誰でも働ける職場作りから始めた。
職場？ええ、まもなく到着しますよ。ハンピン・リューマンが使用していた倉庫を我々が買い取ったんです。そして世界中から運ばれてきたゴミがここに集まっている。ゴミ？ゴミといっても今春日さんがご想像しているようなものではありません。その国にあってはならないもの、例えば現職大統領の不倫の証拠や不正な金の移動履歴、学者にとっては美術品だが、とある組織にとっては破壊すべき負の遺産、そういった物を密かに保管するのがここのビジネスです。もし依頼人の要請があれば、ゴミは即刻物理的に処分もできます。つまり彼らは日本というこの島国で安全にゴミの扱いを先送りできるんです、はあ、バカでかい貸金庫みてえなもんってことか。ええ、金庫の外壁は鉛で覆われて X 線でも中を覗けません。内部は真空状態を維持して経年劣化を防いでいます。その分保管料は高くつきますが、それでも世界中から行き場のないゴミが次々と運ばれてくる。まったくヤクザってのはすごいしのぎを考えつくもんだな。こちらは清流会のしのぎではなく、フロント企業のビジネスです。つまりこれが組を抜けた者たちの職場？ええ、近江連合と東上会の大解散後、社会復帰できなかった元坊たちは再び極道に戻ろうとしています。5年ルールに屈した人間、ヤクザでしか生きられない人間、理由は様々ですが、その人数は推定で1万人以上。まだそんなにか。彼らが杯を求める先は清流会のような地方組織です。一つでも組織がある限り、どこまでも追いかけて杯を乞うでしょう。そこで高部会長は全国の地方組織と連携して一斉解散を計画していました。地方組織の一斉解散？広島の陽明連合、北海道の北方組、沖縄の流動一家、他にも多くの組織が水面下で調整を行っています。いわば第二次大解散です。これが成功した暁には本当の意味で日本から極道がなくなるんです。私は会長の留守の間、その目的を粛々と進めているに過ぎません。あの高部がそんな風に動いていたなんてな。先の大解散と同じ鉄を踏まないためにも、極道たちに職場を用意してから第二次を決行する。そのためにあらゆるビジネスに進出しています。正直失敗するものもあるでしょう。でもなりふり構ってられません。目の前のやれることを全力でやるだけです。第二次大解散は具体的にはいつやるつもりなんだ？木が熟したら。今はそうとしか言えません。初対面の俺らにここまで話してくれたんだ。十分だよ。感謝するぜ。春日さん、それに足立さん、あなた方の元坊への社会復帰支援についてはかねてより存じ上げています。もちろん現状の窮状についてもですが、我々の目指すところは同じはずです。荒川真澄の意思、ヤクザ者たちを一人残らず社会復帰させるという途方もない夢、それをどうか
我々に預けていただけませんか。春日さん、足立さん、佐々木、やっぱりおめえもここに来てたんだな。すみません、俺正直言うと清流会には杯もらうつもりで門をくぐったんです。でも海老名さんは肩着のままでいいって。謝ることなんてねえよ。お前がいいならそれでいいじゃねえか。佐々木さんは我々が責任持って面倒見させていただきます。よろしいでしょうか。正直こんなドーンとやってくれんなら俺らが細々やってきたことは何だったんだって気もする。でもよ、海老名さん、あんたと清流会の志本当にありがてえ。俺なんかがこんな言い方偉そうだけどよ、どうか世間で路頭に迷ってる奴ら救ってやってくれねえか。ええ、もちろん。確かに受けたまわりました。春日さん、ん、もしまだお時間ありましたら会っていただきたい人がいます。俺に？いや別に時間はいくらでもあるけどよ。ありがとうございます。では今呼びに行かせますので。その必要はない。おっと、すでにおいででしたか。まさか。久しぶりだな、一。沢城の頭。いい、癖ってのは抜けねえもんだな。沢城の頭、無所にいるはずのあんたがなんでここに。しかもその罪は清流会の会長殺しだ。海老名にしてみりゃ親の仇ですよね。なのに随分大事に扱われてるみたいじゃないですか。バカのお前でもそのくらいは気づくか、イチ。人のことをバカだのアホだのよく言い飽きないっすね。癖ってのは抜けねえもんだ。やられたな。それでどういうことなんです。早い話、4年前のあの日、星野会長を手にかけたのは俺じゃなかったんだよ。え？
い到着だな。星野も待ちくたびれたってよ。我が、これは一体。それはこっちのセリフだ。今までのお前ならもうとっくに片付けてたはずだ。沢城、お前じいさんが狙われてるってわざと情報を漏らしたな。はい。うまくいきゃお前がじいさんを殺す前に一番が止めに来てくれる。そいつを期待してたんだろう。ははい、肉だったな。だから俺より先に別の殺し屋を送り込んだってことですか。その手柄はお前にくれてやる。青龍会の会長を仕留めたとなりゃ、ムショの中で幅聞かせられんだろう。もうとっくに若の信用を失ってたんですね、俺は。沢城、それは違う。最初からそんなもんはなかったんだ。星野会長を殺したのは別の殺し屋だったってことか。そしてそんな風に若から切られても、あんたはおとなしくその罪をかぶった。俺が星野会長を殺しに向かってたのは事実だ。そうならずに済む。何か奇跡を期待してたとしてもな。それを私は無実ですってのも白々しいじゃねえか。黙って罪をかぶったのには他にも理由があったんじゃないですか。そうだな。いくらかは罪滅ぼしのつもりだったのかもしれねえ。俺は若が、いや自分の息子が腐った道に沈んでいくのを見てるだけだった。甘やかし放題を甘やかして荒川の親父にまで手をかけさせちまった。俺はそれを止めるどころか後押ししてたわけだからな。無所に入ってから俺はもう死ぬ日を指折り数えて待つだけだと思ってた。だがそこへ待ったをかけたのがさっきの海老名だ。やつの代理人って弁護士が面会に来た。あなたの無実を証明できる再審請求をさせてくれってな。じゃあ海老名は星野会長がやられた真相を知ってた。殺人犯は別にいたってことも。ああ切れ者だよあいつは。しかも若くて勢いがある。そんな海老名が俺を無所から引っ張り出そうとしてた。その目的が極道の第二次大解散。お前もさっき聞いた通り荒川の親父がやり残した事業だ。となればあんたも無所で腐ってる場合じゃねえってわけか。俺は東上界から近江に寝返って構想はおり暴れ放題やってきた。そんな男に頭下げさせりゃ今は無名の海老名にも箔がつく。全国の極道に引導を渡すからには貫禄がいるんだ。海老名にとって俺はそのためのかませ犬だ。随分そんな役回りっすね。今の俺にはおあつらい向きの仕事じゃねえか。無所いるだけで
てめえの罪償ったつもりになってるくらいならな。頭、今夜は海老名に頼んでお前と引き合わせてもらった。だが俺の身の上話をするためじゃねえ。言えた義理じゃねえが、一お前に頼みがある。あんたがこの俺に？それも急ぎでな。引き受けるかどうかは話を聞いてからにさせてもらいますけど。確か職にあぶれたんじゃなかったか。時間はあるはずだ。で、沢城の頼みってのが何か分かってもねえのに、言われるがままパスポートを取ってきたと。従順だね。そうかもね。何にせよ外国に行かされるような頼みなんだよな、パスポートがいるってことは。詳しい話はこの後、頭と平安楼でってことだ。お前一人で危なくねえのかな。あの沢城を信用できんのかよ。あの人が俺をどうこうしようってんならもうとっくにやられてる。確かにな。とにかく行ってくる。実際仕事はねえし時間も有り余ってんだ。今の俺を必要だって言ってくれてんのに無下にするのも悪いしな。平安楼までは俺らもついてってやるよ。暇持て余してんのはお前だけじゃねえんだ。調子いいぜ。足が軽いぜ。だてめえ。ぶっつぶす。勝ちに行こうぜ。ぶちかます。頑張りますか。やるぞ。出番が来たな。かかってこいよ。いい調子だぜ。何見てんだよ。ねえ、教えてやるよ。
頑張りますか。必殺ガンガン行くぜ。あっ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 カジ行こうぜ。ぶちかます。出番が来たな。人生これ成長ってな。いらっしゃいませ。ありがとう。いらっしゃいませ。ありがとうございます。
いらっしゃい。ありがとう。店で飯食う日が来るとはな。てっきり二人きりだと思ってましたけど。海老名が俺につけてる護衛だ。無所入る前は方々に敵作ってたからな。今も俺を恨んでる奴がうようよしてるんだとさ。言われた通りパスポート取ってきましたよ。ご苦労さん。それで俺に頼みってのは。ハワイに行ってもらう。そこにお前と会いたがってる人がいるんだ。ハワイに？誰です？お前の母親だよ。はあ？アレカーの親父がただ一人愛した女性、アカネさんだ。え？いや、でも。改めて言っておくが、お前は茜さんと親父の間に生まれた子だ。40年前のあの日、俺はこの目で見てた。コインロッカーで二人の赤ん坊が取り違えられていたのな。として育てられるはずだった人間だ。それが俺の捨てた赤ん坊に取って代わられた。恨みに思うなら好きなだけ言え。お前にはその資格がある。俺には親父が二人います。ソープランド桃源郷の春日次郎と都政の親荒川真澄。俺にとってはただそれだけです。そうかもな。だが母親についてはどうだ。じゃあその茜さんって人が。お前の母ちゃんだ。いやでも茜さんは殺されたって。俺は親さんからそう聞いてます。昔親さんが入ってた確か氷川興産って組に追われて。アレカーの親父はそう信じてた。だが真相は違う。そもそもの発端は氷川興産の組長が自分の娘をアレカーの親父にあてがおうとしたことだ。そこまで親父を気に入ってた。組の跡目にするつもりだったのかもな。だがその頃もうとっくに茜さんとできてた親父は恐る恐る組長からの縁談を断った。ええ。するとメンツを潰された組長の怒りは親父の想像をはるかに超えていた。親父のこともお前を腹に抱えた茜さんのこともみんな殺そうとした。私は茜さんが氷川興産に捕まったとは聞いたが、死体を見たわけじゃねえ。無事を信じて探し続けた。氷川の組員をしらみつぶしに締め上げてな。
だがその頃にはもう茜さん殺しのミッションは組員から外注業者に任されていた。外注業者？プロの殺し屋ってやつだ。もちろん追跡も仕事に含まれる。氷川の組長が手配したんだ。茜さん一人殺すためにそこまで？ヤクザのメンツを潰すってのはそういうことだ。お前もそんくらいはわかるだろ。だが荒川の親父は彼女を救うためにとうとう氷川興産に乗り込んでった。たった一人でな。時間の問題だ。鼻の利く猟犬どもが必ずお前の女を探し出して骨まで食い尽くす。たとえ俺がここで死のうが殺しの依頼は果たされる。殺し屋に任務は中止だと伝えてください。できねえ相談だ。もう押せ。てめえは後戻りできる一線をとっくに越えちまってんだよ。あらがわ！茜はどこにいる？もう日本を出て向かった先はフィリピンだ。小せえ怪しげな貨物船に潜り込んだんだとさ。何のつてもねえ女が大した金もなく密航だなんてな。そういう時見返りは何だと思う？海にいる間中ずっと船員たちの慰み者にされるんだ。代わりバンコにな、この野郎。殺し屋に電話しろ。任務は中止だと伝えろ。引け！いい顔じゃねえか荒川。俺なずっとお前のその顔が見たかったんだよ。殺し屋に
電話するな。今頃あの女はどうしてるだろうな。親父は氷川組長が死ぬまで拷問を続けたそうだ。だが最後の最後で組長は笑い続けてたとさ。結局茜さんの居所もつかめずじまいになった。殺し屋を止めたくたって連絡のつけようもない。けどフィリピンに向かったってことは分かったんだ。なら何か手の打ちようがあったんじゃ。もちろん親父はすぐにフィリピンに飛んだし、自分の組を立ち上げた後は子分らにも探させた。だが手がかりはつかめず、そのまま何年も経っちまった。もし茜さんが無事生きてりゃ、何か親父に連絡してきたろう。だとしたらつまりもう手遅れなんだろうと誰もが考えていた。口に出さねえまでもな。当時俺たちが親父に持たされた茜さんの写真だ。え、見たことねえだろ。この人が茜さん。ハワイ生まれで日系の血も入ってるそうだ。じゃあ俺にもその血が。そうなんだろうな。茜さんが消息を絶って10年も経ったある日、親父に知らせが入った。取引のあったフィリピンマフィアの幹部からだ。ハワイで茜さんらしき人を見たと。ってことはフィリピンからいつの間にか故郷に移ってた。ああ、もちろんそっちも前から組で調べちゃいたんだが、茜さんの生まれがハワイのどこそこってとこまでは親父も知らなかったんでな。網に引っかからなかったんだろう。それで確かめに行ったんですね、茜さんのこと。知らせを受けた後すぐに現地へ飛んだ。ただし親父は行かずに俺一人で。なんで。親父が自分で行かなかったのは、言葉を選ばずに言えばきっと怖かったんだろう。それまでだって情報が来るたびに希望を打ち砕かれてきた。脈のありそうな時ほどガセだと分かった時のダメージはでかかった。なるほど、確かに。そして俺は茜さんを見つけた。正真正銘本人に間違いなかった。無事でいたってことですか。そうだな、平穏に暮らしてたけどな。それは俺には実に都合の悪い状況だった。え、もし晴れて親父の元に戻れば、茜さんは自分の子供を目にすることになる。コインロッカーの受け渡しに失敗して体に障害を抱えちまった赤ん坊の成長した姿だ。初めは再会できただけで十分だというかもしれない。それでもなんでそんなことになっちまったか原因を突き止めようとするだろう。いずれ親父と茜さんはお互いの記憶を細かく突き合わせていく。するとそれぞれ違うロッカーで赤ん坊を受け渡してたと気づく。二人はその時、今まで自分たちのことを信じてきた荒川雅人、若をどう扱う。
そりゃ実際どうなるかは誰にも分からない。ただ一つ言えるのは、あかねさんが日本へ戻らなきゃ何もかも今まで通り俺や若が破滅することはねえ。じゃあまさか頭はあかねさんのことを。そうだ、俺はあかねさんを殺すつもりだった。さすがに俺も震えたよ。親父の愛した人を始末するってんだからな。だが彼女の一言のおかげで俺は手を汚さずに済んだ。私は死んだことにしてください。ハワイに茜さんの子供たちが。考えてみりゃ驚くことでもねえ。殺し屋に追われる逃亡生活でずっと親父と連絡を取ることもできずにいた。そんな中で茜さんがどんな人生を選択しようと誰に責められる。俺は彼女の希望通り茜さんは死んでいたと親父に報告した。ハワイで氷川興産の刺客に殺され、死体は始末された後だったってな。親父は黙って俺の報告を受け入れた。茜さん捜索は打ち切られ、親父の口から彼女の話を聞くこともなくなった。その後も俺は細々とだが茜さんと連絡を取ってた。彼女が妙な里心を犯さねえようコントロールする必要があったからな。あんたってやつはどこまでも。けどこの件についちゃ茜さんが言い出したことでもある。あんたの行動が全部間違ってたとは言わねえよ。だが4年前に親父が死んで俺が無所に入ってから状況が変わった。茜さんには包み隠さず全て白状する手紙を送った。俺が親父を裏切ったことも、総武育ちの春日一番が茜さんの産んだ子だってことも。皮肉な話だ。親父が死んだことでようやく俺も茜さんも自由になることができた。それでな、愛人、あかねさんが今になってお前に会いたいと言ってる。あかねさんが俺に。あかねさんのハワイの住所がこいつに書いてある。あかねさんからの手紙ですか。封筒だけだ。手紙は俺と茜さんとのやり取りだからな。お前には見せらんねえよ。まあそうっすね。40過ぎて見たこともねえ母ちゃんに会えって言われてもピンとこねえだろう。でも茜さんももう年だ。思い残すことなく行かせてやんのが息子の務めってもんだろう。そりゃこいつは俺がやるべき罪滅ぼしの一つだ。ハワイ行きのチケットはこっちで用意する。出発は明日の夜だ。あとはお前の気持ち次第だがよ。どうだ、俺のためじゃねえ、茜さんのために会いに行っちゃくれねえか。イチ頭、あんたが俺に頭下げる日が来るなんて思ってませんでしたよ。わかりました。会いに行きますよ。
アカネさんに。もし断ったらぶっ殺したとこだ。おう。Fight one, ready, go! Oh.
Fight! Two! Ready? Go! Fight three! Ready, go! KO! Fight four! Ready, go! Fight one, ready, go! Fight two! Ready, go! Fight three! Ready, go! Even good. Fight one! Ready, go! Fight two! Ready, go! KO! Better up. Fight three! Ready, go! Fight one, ready, go! KO! Even good. Fight two, ready, go! Fight three! Ready, go! Yeah!
Fight one. Ready, go! Fight two! Ready, go! K.O. Fight three! Ready, go! Fight four! Ready, go! Fight one! Ready, go! Fight two! Ready, go! Out of the ring! Fight three! Ready, go! Fight four! Ready, go! K.O. Fight five! Ready, go! Fight one! Ready, go! K.O. Even. Fight two! Ready, go! Fight three! Ready, go! Fight four! Ready, go! K.O. Fight five! Ready, go!
Fight one. Ready, go! Fight two! Ready, go! Ready, go! Yeah. Excellent! Yeah. Fight four! Ready, go! KO! Fight five! Ready, go! Fight one! Ready, go! KO! Even. Fight two! Ready, go! Fight three! Ready, go! Fight one! Ready, go! Fight two! Ready, go! KO! Even! Fight three! Ready, go! Fight one! Ready, go! KO! Fight two! Ready, go!
K.O. あなた。ファイト3、レディー、ゴー！KO！ ファイト4、レディー、ゴー！Fight five. Ready, go! K.O.Fight one. Ready, go! Fight two. Ready, go! K.O. Fight three. Ready, go!Fight four. Ready, go! K.O. Fight one. Ready, go!Fight two, ready, go! K.O. Fight three, ready, go!Fight four. Ready, go! K.O. Fight one. Ready, go!Fight two, ready, go! K.O. Fight three, ready, go!
ready, go! K.O. Fight five, ready, go! One, ready, go! Ready, go! K.O. Fight three! Ready, go! Fight four! Ready, go! Fight one! Ready, go! Fight two, ready, go! K.O. Fight three, ready, go! Fight four! Ready, go! K.O. Fight five! Ready, go!気合い入れてこうぜ。
そうか。ああ、おう、おう、おう、待った。おう、なあ、わかった。ありがとうよ。なあ、なあ、どちらまで行かれますか？そうですか。また。どちらまで行か。それでは。行ってきます、おやさん。
親さんが愛したっていう茜さんのところへ。荒川は茜さんが生きてることも、お前が実の息子だってことも知らずじまいだったんだよな。おやっさんとの血のつながりについちゃ本当のところはわからねえ。つかそこはどうだっていいんだ。ん？おやっさんにとって俺は俺でしかねえし、俺にとってのおやっさんもそうだ。血のつながりがあってもなくても何も変わりやしねえ。だから DNA 鑑定しねえのか。俺だったら正直はっきりさせてえと思うけどな。俺の父親は2人、ここに眠ってるおやっさんと、誰のことも知れない俺を育ててくれた春日次郎、それだけ分かってりゃ十分なんだい。そうか。お前そういうところは頑固だよな。あ、なんだそりゃ。ああ、中におやっさんの遺灰が入ってるんだ。おお、そんなもん作ってたのか。茜さんに渡してあげたくてね。もちろん受け取ってくれるならだけどよ。それでお前素直にハワイへ行く気になったのか。かもな。おやっさんも喜んでくれるんじゃねえかと思ってさ。ね、どうすかね、おやっさん。どうした、ナンシー。こいつは俺の相棒で、ザリガニのナンシー。前にいろいろあってホームレスに食われそうになってるのを助けて以来、俺と一緒にいる。ナンバが悪ふざけて土鍋に入れたら、すっかり気に入ったらしく、今はそこがナンシーの家になっている。そうだ、ハワイに行くならナンシーを誰かに預けないとな。でも誰か世話してくれる人か。足立さんとかに頼んで。ん？嫌なのか。でも俺のハワイ行きが長引いたらナンシー嫌がるかもしれねえし。ったく、分かったよ、相棒だもんな。おめえも一緒にハワイ行くか。よしよし、騒がないでいい子にしててくれよ、ナンシー。だな、この町はこういうイカれたやつもたくさんいる。忘れたのか。いや、そうだったね。よっしゃ、やるぞ。おうよ。やってやろうぜ。出します、ぶちかます。うさ、ふざけないでください。ガツンと行くぜ。頑張りますか。は
さを売る。次は俺だ。黙らせてやる。何これはどうじゃ。出番が来たな。何が楽しいんだこいつ。相変わらずどん底の町だなここは。ほう、コウモリ男か。変わらず筋門登録に励んでくれているようだな春日。感謝するぞ。お？久しぶりだな。あんたは誰だっけ。ズコー、俺だよ俺、ドクター森笠、通称スジモン博士だよ。冗談だよ、覚えてるって。久しぶりだなスジモン博士。スジモン博士、春日の知り合いか。足立さんも会ったことあるだろう。一緒に雑居ビルに入ってるスジモンセンターへ行ったじゃねえか。全然覚えてねえ。可愛いことの思い出なら忘れない自信があるんだな。あっそ、まあいいや。この人はスジモン博士っていうスジモンの研究をしてる怪しい人だ。俺はこの博士からスジモンのデータを集める協力を依頼されていたんだ。その通り。ちなみにスジモンとはその筋のものという意味だ。筋のもの、筋もん、筋もん。はあ。ま、要は危険な人間のことだな。俺は下手に絡んだらボコボコにされるような危険な人間を筋もんと呼んでるんだ。なんだか語呂もいいしな。すべてはこの世界の平和のために。平和？この世界、特にこの偉人町は危険な人間が山ほどいる。チンピラから変質者まで山ほどな。だから俺はデータを集めて誰が危ないのかをしっかり定義することで一般人が危険な目に遭う確率を減らしたいと思っているのさ。それで危険に巻き込まれやすい春日がデータ収集を手伝わせる人材としてもってこいだったってことか。ああ、なんだか思い出してきたぜ。それで春日、スジモンデータ収集は相変わらず続けてくれているのか。で、怪しいな。俺がインストールしたアプリまだあるんだろうね。スマホ貸してみろよ。だ、ちょっと。おい、お前、俺のスジモン図鑑アプリアンインストールしてるじゃねえか。なんかいらないかなと思って。いらないかなと思ってじゃない。もう一回入れさせてもらうからな。めんどくせえな。頼むよ、この町の平和のためなんだからな。あ、でも俺もうすぐハワイに行くんだよ。海外でもこのアプリ使えるのか。ああ、使えるが。お前、ハワイ行くのか。なんでまた。バケーションか。いや、ちょっとやることがあってな。ハワイって言ったら、スジモンのメッカと言われてる場所だぞ。え、そうなの。おお、最高の南国リゾートだが、裏には野蛮な奴も多い。日本にはいないような種類のスジモンが山ほどいるはずだ。それにスジモンたちを使った
とある大会も開催されている。とある大会？まあそれはいつか時が来たら話すよ。とにかくハワイでも辻門データ収集をよろしく頼むぞ。目指すぞ辻門マスターアゲイ。わかったよ。それじゃあな博士。まさかハワイに行くとは。これはあの因縁を晴らす最後のチャンスかもしれん。後悔するな。やってやろうぜ。ぶちかます。絶好調。絶好調だ。もしもしママ、今日彼氏の家に泊まることですか？何見てんだよ。ぶっ潰す。さてやりますか。頑張りますか。やんのね。必殺。でも行けそうだ。いらっしゃいませ。やってやるじゃん。さてやりますか。ご会長じゃ。出番が来たな。いつでも会いの。え？なんじゃ。これこれ。お前かかってこい。必殺。ガンガン行くぜ。
頑張りますか。怖いの。そらよ。ありがとよ。ぶちかまっ。調子だぜ。体調万全だぜ。してんじゃねえぞ。勝ちに行こうぜ。ぶちかます。出番が来たな。よう、一番、お前身軽すぎねえか。ハワイだぞ。日帰り温泉に行くんじゃねえんだぞ。向こうで何泊かするんだろう。着替えとか持ってんのか。足りなくなったら向こうで買うよ。荷物が多いのは苦手でさ。しかしホームレスだった俺らが着替えの心配か。確かに偉くなったもんだ。お前も気分転換にはいい機会かもしれん。なるべくゆっくりしてこいよ。土産はマカデミアナッツ以外な。ね、ありがとな。アデスさん、ナンバ。そんじゃ、行ってくるわ。気をつけて行けよ。やっぱハワイの日の出は一味違うね。On behalf of all of our crew, thank you for choosing to fly with us today. We hope to see you again soon. いたたた、すいません、大丈夫ですか。すいません、ちょっと失礼します。ねえ、
ちょっといいかい。あ、はい。こういう時は遠慮しねえで、ズボンのベルトを持つといいんだ。相撲の回しみたいに掴んで。ほら。助かりました、お客様。ありがとうございます。いや、出過ぎた真似しちまったな。ご親切にありがとうございます。慣れていらっしゃるんですね。まあ、昔車椅子のダチがいたもんだよ。ああ、それでですか。あんたは観光かい？そうですね、ええ。そっか、お互い楽しめるといいな。じゃ、そちらこそ。ボンボヤージュ。ボンボヤ？ボンボヤージュ、良い旅をって意味です。おう、ボンボヤージュ。よ、おう。悪かったな。アロハ。アロハ。あの、これなんだけどよ。ん？日本語話せるかい？お、読めた？日本から来たの？大丈夫だよ。さあ、乗って。助かった。行き先は？この住所なんだけど、わかるかい？あ、ちょっと距離あるね。そっか、結構かかるのかな。ハワイは初めて？ああ。そっか、ようこそハワイ。楽しんでってよ。お客さん、日本から来たんだよね。俺も一度行ってみたいんだよね。日本人の客みんなにそう言ってんのかい？営業トークじゃないよ。本当にそう思ってんだ。日本はいい国、治安はいいし、飯もうまい。ああ。でもそれこそハワイなんて地上の楽園ってイメージだけどな。一年中あったかいのはいいけど、まあハワイにもいろいろあるよ。ほう、そうなのか。
実際ハワイじゃ日本人が人気だよ。いいお客さんだからね。昔はもっとたくさん来てた。あんたも今度は友達連れて大勢で来てよ。まあ今回はちょっと訳ありの旅だからな。それにしてもうんちゃん陽気だね。南国気質ってやつか。うん、よく言われるんだ、ノリが軽いって。けど俺も日系だからね。親父が日本人なんだ。そうなのか。で母ちゃんがこっちの人？そう。そっか。じゃあ俺と一緒だな。へえ、そうなの。ああ、俺もこの前聞かされたばかりなんだけどよ。なあ、さっきの封筒もう一遍貸してくれる？住所を見たいんだけど。な？ああ。もう着くのか？日本で調べた時はもっと郊外だと思ってたんだけど。へえ、そっか。そのくらいは調べてきてたのか。オリナ。いやー、だから日本人大好き。ちょっとチヤホヤするだけでコロッと信用してくれるからな。手は挙げた方がいいのかい？いいよ、おとなしくしてりゃそのままで。まずは財布とスマホを出すんだ。言うこと聞かなきゃどうなるかわかるよな。撃つってのか？あんたが俺を？当たり前だろ。そうは思えねえから聞いてんだい。あ？確かにアメリカは銃社会って言うよな。でも面と向かって引き金引くってことがどういうことか分かってるやつはそういねえだろうよ。だったらなんだよ。あ、おい、撃つって腹決めてるやつは目を見りゃ分かる。多分あんたも経験すりゃわかる。平和ボケの日本人が反撃してくるなんて驚いたろ。いい勉強になったんじゃねえか。な、舐めやがって。いい気になってんじゃねえぞこの野郎。アリガネ全部置いてきな。さっさと始めようぜ。ガンガン行くぜ。腰抜き野郎が受けてみな。潰れちまえ。ほら、おら、うっ、ぶちかます。ガツンと行くぜ。ガンガン行くぜ。ほら、ぶちかます。ほら、ガンガン行くぜ。敵なしだな。
ちゃんと仕事してくれりゃチップも弾んだのによ。悪いが金は払わねえぞ。封筒返してくれや。封筒？住所書いてるやつだ。ああ、あれか。なんだ？自首でもするつもりか？捕まるのはお前だ。はあ？おい！あ、そりゃ茜さんの！てめえ、吐き出せ！吐き出せ！おい！何の話ですかね、タクシー強盗さん。なんだと？Officer, help! I'm being logged! This hoodlum wanted money, and he pointed a gun right at me. おいおい、まんまとそいつの言うこと真に受けてません？ Alright, alright, smart guy. Put your hands in the air and turn around! わかった！ちょっと待ってくれ！ Get on your knees! Right now! 今説明する！俺はハワイに着いたばっかだ！強盗じゃねえって！ Yeah, arrest that scumbag!I'm pissing myself over here. なんだ俺が。ざまあ見やがれってんだ。How the officer? That man is not safe. ボンボヤージの兄ちゃん。Who you should be arresting is the driver. He is real safe. And if you need proof, I recorded the whole thing.いや、助かったぜ。危うくハワイに来た途端、豚箱行くとこだった。本当、災難でしたね。私も驚きました。でも、兄さんはなんでここに？いや、あなたを追いかけていたんです。俺を？ええ、空港を出たところで、ヤバいタクシーに乗ってるのを見かけたから。ヤバいタクシー？見ただけでわかるもんなのか。実は私こっちの生まれで、それでなんとなく見当がつくんです。観光客をかもろうとしている人って。さっきのやつがまさにそうだったってことか。別に確信があったわけじゃないんですけど、あなたにはすごく親切にしてもらいましたから、万が一のことがあったらと思ったら放っておけなくて。ありがとな。おかげで本当に助かった。俺は春日ってんだ。春日一番。春日さん、私は三田村と言います。三田村英二です。へえ、いい名前だな。春日さんはどちらまで行くつもりだったんです？あ、そうだ、やべえぞ、封筒に住所が書いてあったのに。封筒って、もしかしてさっきの運転手が飲み込んだやつですか？おお。他にアドレスを控えたりは？いや、まさかあんな大事なもんなくすと思ってねえからよ。そうですか。あ、ちょっと待ってください。もしかしたら。ん？もしかすると、なんとかなるかもしれないです。え、本当かよ。さっき私が取った中に春日さんの手紙も写っています。荒くて読めませんけど、ちょっとデータをいじれば多分。住所がわかる？大丈夫だと思います。頼んでいいのかい？もちろん、これも何かのご縁です。ただ PC での作業が必要で、一緒に私の宿泊先まで来てもらっていいですか？もちろんだ。オンに切るぜ、エイちゃん。エイちゃん？エイジだろ。だからエイちゃんよ。あ、ちょいと慣れ慣れしかったか。
いえ、あだ名で呼ばれるなんて久しぶりで。じゃあ、行きましょうか。そうだ、春日さん、お腹空いてません？ああ、そういや、こっち来てから何も食ってなかったな。言われて腹が減ってきたわ。でしたら、ちょっと食べていきませんか？私も食事がまだだったので。あ、いいね、ハワイの飯か、楽しみだぜ。前によく行ってた店があるんです。よかったらそこへ行きましょう。春日さんは苦手なものとかないですか？どんなんでもウェルカムだよ。お前は何出してもうまそうに食うなってよく言われる。安心しました。おう、A ちゃんおすすめの店なら期待しかねえぜ。ただあんまり高いとこだとちょっと懐具合がよ。ご心配なく、ごく庶民的な店ですよ。それよかった。旅行ってのはいいよな。こういう新しい出会いがある。いきなり出くわしたのが強盗でなきゃもっと良かったけどよ。ですよね。でも本当に滅多にあることじゃないんです。そういや、あの強盗どうなったかな。警察に撃ち殺されたりしてねえか。あんな奴のこと心配するんですか？いや、根っからの悪党ってわけでもなさそうだったからよ。すごいですね、春日さんは。なかなか言えませんよ、銃を向けてきた相手にそんな言葉。そうかい。ハワイの開放感でおおらかな気持ちになってんのかもな。春日さんはハワイの料理といったらまず何を思い浮かべます？そうだな、ロコモコだっけか。あれは聞いたことあるな。ご飯にハンバーグと目玉焼き乗っけるんだろ。ごちそうすぎて恐れ多いぜ。美味しいですよね。最近はハンバーグ以外にもチキンだったりマヒマヒを乗せたりもするんですよ。マヒマヒ？白身魚です。大きいと2メートルくらいある魚で。おお、そりゃすげえな。ハワイの名物ってわけかい。そんなでけえ魚釣ったらいい土産話になりそうだな。間違いないですね。そういえば春日さんはどれくらいハワイにいるんですか？どうかな、まだ決めてないんだけど、あんまり長いはしねえと思う。観光目的ってわけでもねえんだい。あ、そうなんですか。じゃあお仕事で？いや、仕事でもなくてさ。え？ここまで来たら行っちまうけどよ、俺が赤ん坊の頃行き別れになった母ちゃんってのがハワイにいるらしくてさ、その人に会いに来たんだい。行き別れ？嘘みてえな話だろ。自分でも全然ピンとこなくてよ。まあ確かになかなか実感は湧きづらいでしょうね。あ、じゃあさっきの封筒に書いてあった住所がお母さんの？そうなんだよ、まさか強盗に飲み込まれるとはな。なんとも波乱万丈ですね。でも捨てる神あれば拾う神ありってやつだ。おかげでこうやって新しいダチと飯を食えてる。ダチって私のことですか？エイちゃんが迷惑でなきゃ俺はとっくにそのつもりだぜ、春日さん。じゃあ住所の復元は絶対に成功させないとですね。新しいダチの頼みですから。頼りにしてるぜ。ありがとうよ。
そうです。そうか。え？え？任せとけ。わかりました。
悪かったな。なあ。いえ。え？わかりました。分かった。へえ。お。そうか。チャンスです。
ガン行くぜ。受けてみな、ぶっ飛べ。ご苦労さ。向かうところ敵なしだな。My bad. そうか。いいぜ。アロハ。Thank you. Oh. ありがとうございます。さすがハワイだな。どうもなんつうか華やかだ。気に入ってもらえてよかったです。私が普通に歩ければもうちょっと紹介できる場所もあったんですけど。んなことねえって。エイちゃん車椅子は長いのかい？いえ、仕事帰りに事故に遭って、それ以来だから 4,5 年ですかね。事故か、大変だったね。ええ、まあ。春日さんのお友達はどうだったんですか？車椅子の。なあ、こっちも事故だな。赤ん坊の頃には歩けなくなっちまったんだ。俺は10代の頃にその人と会って、何年か付きっきりで車椅子を押してた。俺はその人の足代わりになりたくて必死だった。でもそんなことあの人は望んじゃいなかった。もう少し早くそのことに気がつけりゃな。春日さん。な、ああ、終わり。独り言だ。大切なお友達なんですね、その方。ね、そうだな。兄弟みたいなもんだと思ってる。兄弟。まあ、こっちが勝手に思ってるだけだけどな。道、こっちでいいんだってか。あ、はい、大丈夫です。よっしゃ。春日さんはきっとお友達がたくさんいるんでしょうね。なんていうか、気安く話せる雰囲気がありますよ。ありがとうよ、エイちゃん。もしよかったら今度日本でダチを紹介するぜ。そんな、私なんかきっとお邪魔ですから。大丈夫だって、どうせ暇しちゃってっからよ。さっき春日さん言ってましたけど、お住まいは横浜だったんですね。なあ、偉人ちょうだい。初めてあの町に行った時は俺、銃に撃たれたばっかでよ。そこのホームレスに命を助けられたんだ。さすがに今のは話盛りましたよね。本当だって、
俺人生で一度も嘘ついたことねえんだ。また盛りましたね。ほら見てみ、ここの胸んとこまだ撃たれた傷が残ってんだ。本当だ、それ本当に銃の跡なんですか。おお、その時俺を助けてくれたのがさっき言ってた俺のダチでさ、一度会社に勤めたんだがよ、最近また無職になっちまったんだ。ああそうだった、なんか思い出してきちまった。俺のせいでみんな仕事にあぶれちまって。どうしちゃったんですか春日さん。ああすまねえ、まだどうも引きずっちまっててよ。詳しい話は分かりませんけど、春日さんのお友達ならきっと気にしてませんよ。優しいこと言ってくれるじゃねえか、エイちゃん。どういたしまして。春日さん着きました。ここです。お、ここか。じゃあ、お邪魔するぜ。どうだい、エイちゃん。なんとかなりそうかい。今、デジカメの画像を解析にかけてみます。すぐに結果が出ますよ。すげえな。俺はそういうのからっきしでよ。強盗を返り討ちにしちゃう方がすごいですよ。解析終わりました。封筒の住所読めそうです。おお、すげえ。どうなってんだこりゃ。お役に立ててよかったです。いや助かったぜ、ありがとよエイちゃん。なっ、あっ、お前タクシーの、サビサビ、こいつらで間違いねえんだな富澤。あ、はい間違いないです山井さん。はあ、なんだこいつ。 あれこいつ見た顔だぞ。あ、どこでだっけか。ああそうだ、春日だ、春日一番。へえ、驚いたな。お前ら知らねえのか、極道大解散の MVP だよ。え、何しに来やがったお前ら。下手打った強盗が逆切りしてわざわざお礼参りかよ。富澤君のタクシーが札に押収されちゃったんだけど、あれ俺んとこの組で貸してた車なんだよ。組って、ハワイにもヤクザがいんのか。ガイドブックには書いてないだろうな。でだ、弁償してもらいに来たわけ。金持ってるようには見えないけど、あんた健康そうだし工面はできそうだ。山井さんつったかい。こっちの極道にもそれなりのやり方があんだろうが、今回はどう見てもお門違いだ。弁償なら俺じゃなくてそいつにさせな。それができたら俺も苦労しないんだがな。ちゃんと三食食ってるか。こんな簡単に骨いっちまうなんてかわいそうに。なんてこと。こいつはもともと俺らに借金抱えててよ、稼ぎ口がねえってんで仕事させてたんだ。なのにタクシーまで取られちまって、
そのパソコンも良さそうだな。いい加減にしろ。エイちゃんを巻き込むなんざなおさら筋が飛んねえだろうが。あの春日さん、封筒の画像データが PC に。まだコピー取ってないんです。だからこの PC 取られちゃうと。分かった。でも大丈夫だ、エイちゃんに手は出させねえ。やる気満々だな。寒いから早く帰りたいんだけどよ。なあ、その格好は暑くねえのか。寒いよ。ハワイならあったけえと思ったのによ。困った話だ。さあ始めるか。春日さん、私もサポートしますから。ありがとうよ、エイちゃん。チャンスです。頼りにしてるぜ。ガンガン言うね。受けてみな。春日さん、チャンスです。ぶちかまっ。ガツンと行くぜ。ご苦労さん。だらしねえな。おいよ。大丈夫か、エイちゃん。大丈夫です。ただ復旧に少し時間が。ガンガン行くぜ。ふん。うっ。うっ。春日さん、気をつけて。ガンガン行くぜ。なりゃ。よし、春日さん、手伝います。ぶちかます。はぁ、やるじゃねえか。足だ。ぶちかます。
厳しいですね。やってやるぞ。大丈夫ですか？これをどうぞ。あかんぜ、行きて。もう終わりかい？ありゃ！エイちゃん、追っ手が来るともわからねえ。逃げるぜ。は、はい。PC は無事です。住所の画像データ守りきりましたよ。今春日さんのスマホに送っておきましたから。本当か？俺のせいで怖い思いさせちまったな。でも根性あるぜエイちゃん。そんな、やるしかなかったってだけですよ。やるしかねえ時にやれるのはすげえことだ。ありがとな、エイちゃんは俺の恩人だ。春日一番か。じゃあ春日さん、お世話になりました。こちらこそだ。本当世話になったよ。 A ちゃんにはすっかり迷惑かけちまって。いや、いいんです。そんな、こっちもなんかいい経験させてもらいました。自分がヤクザと乱闘するなんて思いもしなかったですから。確かにな。それに春日さんは私と自然に接してくれましたよね。車椅子のこと、左利きと右利きの違いくらいに見えてるっていうか、そういうの新鮮で、一緒にいて楽しかったです。参ったなこりゃ。もっと褒めてくれ。時間さえあればいくらでも。じゃあ、ありがとな、エイちゃん。落ち着いたらまた会おうぜ。ええ、ぜひ。旅のご無事を祈っています。お、元気でね。ボンボヤージ。ええ、ボンボヤージです、春日さん。ここが茜さんの家か。なんて呼びゃいいんだ。母ちゃん。いや、それはな。よし。あかねさん、私、春日一番と申します。沢城の頭に言われまして、はるばる日本から参りました。
ごめんください。あ、留守か。ごめんください。はい、どうぞ。ああ、